Alright guys, welcome back for more Dragon Ball Z Kakarot Game Deals here. So, yeah, let me just continue the story here. So, we are fighting Android 19 right here. So, お前がスーパーサイヤ人になるとはな。 You can see that the subtitle is totally different. Different from the dub, man. The Japanese dub.お前がスーパーサイヤ人になるとはな。He's saying Super Saiyan, but in the subtitle there's none that says Super Saiyan. すごい気だ。ベジータさんがスーパーサイヤ人に。Now this is correct. 穏やかな心を持っていないとスーパーサイヤ人になれないんじゃなかったのか。穏やかで純粋だったさ。ただし純粋な悪だがな。Man, that's cool. So Senju Bin, I can collect Senju Bins at the tower. So maybe I will do that later. Yup. スーパーサイヤ人となった俺に叶うものなどいない。さあ、行くぞ。ほっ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 。ああ、ギャリック砲。Man, I forgot to check out what skill that I can use. I mean new skills.If there is any new skills that I can use on Idiot. Shit, man. Did he suck my key blast? Kisa nara itami wo kanji nai ndaro? Lucky datta na.やはりそんな程度だろうな。Can't believe he's the same level as me. As me. Ah, damn it. There I am. Am I doing any damage at all? Shit, man, he's.Sucking my key blast to recover. So that is why I was like, Am I doing any damage? God damn it. Shit, man.貴様らガラクタ人形の計算が狂ったか。ガッダメ。エネルギーはもらったぞ。ガリッコ。ガッダメ。Can't believe he can do that so quickly.Got it. Son of a bitch. Take that, you asshole. Shit, man, I'm not doing so good. Fucking hell.恐怖を感じるのか人形野郎でも。Hey, shit. 喰らえ。
こいつがスーパーベジータのビッグバンアタックだ。Hey, God damn it, I think I need to do that again in my own time. I think I will load a previous save file and do it another time. 随分とエネルギーを使ってしまった。俺を倒すなら今がチャンスだぞ。かかってこいよ。貴様がいくら想像以上に強くてもその程度では人造人間には絶対に勝てんぞ。チッ、逃がさんぞ。俺も行くぞ。人造人間の最後だけでも確認したい。俺も行く。僕も。分かった。だが戦おうとはするな。お前たちの手に負える相手ではない。奴は岩場に姿を隠しているはずだ。見つけたら知らせろ。いいな。さらなる脅威、未知の人造人間たち。あの人造人間、思ったより頭が回るようだ。ゴハンたちからは見つけたという連絡もない。念のために直接聞いてみるか。Okay. Can't go to the world map right now. All right.Let me just check out my skills, see if there is any new skills that I can use and learn. Demon Flash Strike. Learn that.Okay, just one. All right. 気を感じることができるのは厄介だな。I couldn't... What the hell? Accidentally fight through the wind tunnel. So I couldn't access other players right now. どうぞ、天津飯。いや。俺の目でもまだ探し出せん。まだこの岩場から出た形跡はない。どこかに身を潜めているはずだ。いたか、クリリン。ダメだ、岩場にうまく隠れてやがる。ザコンはいるようだな。 Go away, man. Don't follow me. ベジータ、奴はどうした？あの野郎、思ったより素早い。Okay, last person.ゴハン、やつはいたか？ごめんなさい、この辺りでは見てません。そうか。くそ、もう逃げてしまったかもしれんな。
これでは仲間を呼べまい。ではエネルギーをいただくぞ。ご飯来てくれ、人造人間が。ピッコロさん、 あっちだ。このまま死んでしまえ。なぜだ、あいつに見つかるわけは。助かったぞ、ご飯。クリリさん、ピッコロさんに先祖。程度ならどうにでもなる。エネルギーをいただく。Yep, that is what I. エネルギーはもらったぞ。God damn it, man. How do I do this? How do I find this shit, man? Shit.I don't think he can suck my super explosive ray. Yep, take that, you bitch. Want to suck my energy? Take this. He can only shit. God damn it.Son of a bitch. How do I dodge that, man? Seriously, how do I dodge that skill? 一人で私と戦おうとしたことを後悔するがいい。どうにでも授けてくれ。God damn it.ないだろ。This is so freaking stupid. I couldn't even dodge that. I don't know how to dodge it. Shit, shit. I mean, he just go behind me and then use that skill. I couldn't even react to it.クソ、貴様程度ならどうにでも。エネルギーはもらった。You can see that. I couldn't even react to it. God damn it. Stop it, you asshole. God damn it again. Shit, man, I'm doing so shitty right now.Fucking hell! I couldn't go to such mode.Bullshit! こんなことも。どうした？想定外か。貴様程度ならどうにでも。助けてくれ。God damn it! I don't think I can get hit by his ki blast or anything. Shit, man, that is fucking bullshit.You can do that a second time.
continuously until he caught me. Seriously. I mean fucking seriously. I shouldn't go such far. God damn. Take this, you bitch. Ah, god damn it. 俺たちは戦いで一気にエネルギーを増幅させるんだ。貴様がさっき奪ったエネルギーは知れたものだ。片付けてくれ。Take this, you asshole! Fuck you! Hey, shit, man. I take too much damage. お、俺の知ってる人造人間とは違う。どういうことだ？みんな一体何と戦ってるんだ？おのれ、ピッコロまでもがここまで力を上げていたとは。とんでもない誤算だ。帰るしかない。研究所に。本来の歴史では俺たちは全滅させられるはずだったが、未来は変わってしまうようだな。今だ。貴様らには絶対に勝ち目はない。17号と18号が今に貴様らを殺しに来るぞ。何？にゃー！母さん！トランクスだと？俺のガキと同じ名前だ。未来から来た。そうか。大丈夫でしたか？お前、あの時の、わざわざ来てくれたのか？はい。あなたたちの応援をしようと思って。しかし、奴は一体。ち、あの人形野郎、煙に紛れて逃げやがったか。くそ。なぜ奥さんや子供を助けようとしなかったんですか？くだらん。俺はそんなことに興味がないんだ。ここに来る途中、破壊されていた人造人間を見たのですが、あなたたちが戦っていた人造人間と俺の知っている人造人間とは違っているようです。だったらあいつは何だ？大した問題じゃないんじゃないか。歴史がちょっと変わってるとか。ねえ、さっきの変なジジイが人造人間だったの？え、そうですよ。あれは多分ドクターゲロ本人よ。科学者の本で写真見たことあるもの。多分生き続けたくて自分まで改造したんだと思うわ。そんな、前に俺が過去に来てしまったことで歴史そのものがずれてしまったのか。奴が17号と18号と言っていたな。そいつらがお前の言う二人の人造人間だろう。教えろ、そいつらの特徴。はい。17号は長い黒髪の少年です。首にスカーフを。18号は可愛い女の子タイプ。服装は俺みたいな感じです。お、女の子タイプかよ。ブルマ、ドクターゲルの研究所の場所がわかるか？奴は必ずそこに戻るはずだ。確か北の方の山じゃなかったかしら。洞窟を改造した研究所って噂があったはずよ。それにしてもレッドリボン軍のお抱えだってのは知らなかったわ。なるほど、ドクターゲロが研究所に戻って
17号と18号を目覚めさせる前に破壊してしまおうというわけだな。ふん、俺はそんな臆病なことはせん。真っ先にこの俺の手で片付けてやりたいだけだ。いけません。研究所を見つけたら人造人間が動き出す前に破壊すべきです。もしそれが間に合わなかったら孫悟空さんの病気が治るまで戦いを避けるべきです。カカロットを待つ必要はない。この俺もスーパーサイヤ人になったんだ。同じスーパーサイヤ人ならあんなやつより王子の俺の方が数段強いに決まっている。邪魔はさせんぞ。確かにスーパーサイヤ人の力を得た今のベジータなら人造人間たちを片付けられるかもしれん。俺もスーパーサイヤ人になれるんですよ。だが奴らにはかなわなかった。俺も行きます。嫌な奴だが二度とお父さんを死なせやしない。お父さん？お父さんって言ったの？どういうことかしら？もう黙っていても意味はない。教えてやる。あいつの名はトランクス。父はベジータ。母はお前だ。つまり、あいつはお前が抱いているその赤ん坊の成長した姿だ。やっとわかったぞ。あいつもスーパーサイヤ人になれたわけが。どうやら人造人間は動き出す前に破壊した方が良さそうだ。お前たちも俺と一緒にドクター・ゲロの研究所を探してくれ。うん、そうだな。はい、ブルマさん、お父さんにこのことを知らせておいてください。もし早く病気が治ったら来てほしいって。いいけど、どうやって知らせるわけ？壊れちゃったのよ、飛行機。ご飯、お前が連れてってやれ。人造人間の方を破壊するだけなら俺たちだけで十分だ。 はい、では気をつけて。よし、行くぞ。必ずベジータより先に見つけるんだ。おう。Okay, nice. 急げ。人造人間が動き出す前に研究所を見つけるんだ。 Okay, let's do this. Arrive to go to the world map and then... Okay, North Mountains area has been unlocked.Okay, no side mission, so... Okay, let's go. 17号と18号が動き出したとしたら、ベジータで勝てると思うか？さあな、今は奴らが動き出す前に破壊できるよう祈るしかあるまい。人が少ない北の山中に研究所を作るとは、ドクター・ゲロというのは、よほど人が嫌いのようだな。あまり評判のいい科学者ではなかったそうだな。わからん話ではない。17号と18号か。修行の成果を見せてやる。Stop harassing me, you asshole.なんとか勝てたって感じか。北の方はさすがに寒いよな。上着が欲しいぜ。我慢しろ。俺だって寒いんだ。不便だな、地球人は。I mean, why are they in a snow area? まあ、こんなものだろう。
雑魚がいるようだな。まだか、研究所がある場所というのは。もうすぐそこだ。Meanwhile, are they in the snow area? I don't think in the manga and the anime, I don't think they found the lab in the snow area. More like a stone area or something. 存外楽しめた。これは相当にいいものだぞ。Maybe I remember wrong. I'm not sure. あそこだ。この近くだ。なんだ、うん、海の親であるこのわしを。よく言うぜ、勝手に改造した分際で。もう一度言う、ここに迫っている孫悟空の仲間たちを倒せ、命令だ。命令だってさ、17号。俺たちは俺たちのやりたいように動く。貴様なんぞの命令に従ってたまるか、クソジジイ。まただ。何が起こっているんだ。行くぞ。これですっきりしたな。ねえ、あれ何？よう、お前の動くところは初めて見るよ。ナンバーは？16号。16号か。なるほど、俺たちより前のタイプか。16号だと？16号なんて俺は知らないぞ。あいつらがドクターゲロの言っていた人造人間か。トランクス、お前が言っていた人造人間はあいつらで間違いないか。はい。ですがあのでかい16号は知らない。何？少なくとも俺の時代にはいなかった、あんなやつ。どうなってるんだ。どうなっていようと関係ない。俺にやられる人造人間が増えただけだ。そういえばドクターゲロは？あいつなら死んだ、今さっきな。え？さあ行こう。行くってどこに？ドクターゲロの言いなりになるのも尺だが、俺たち人造人間もとりあえず目標が欲しいからな。まずは孫悟空を殺しに行く。16号、お前ももともと孫悟空を殺すために作られたんだろ？そうだ。よし、なら決まりだ。あいつらどこへ。まさか悟空寺に行くつもりじゃ。だってドクターゲロの目的は悟空をやっつけることだろ。そんなことはどうでもいい。この俺を、このベジータ様を無視しやがって。カカロットを殺すだと？ふざけやがって。この俺を無視したことを後悔させてやる。
ザコどもが。俺にかかればこう。ハイウェイか。よう、まだこんなところでうろうろしてやがったとは意外だったぜ。貴様ら、これからどこへ行くつもりだったのか聞かせてもらいたいな。孫悟空のところよ、殺しにね。やはりそうか。だが、行くことはできんな。この俺が貴様らを片付けてしまうからだ。サイヤ人というのはどうも自信過剰だな。半端なやつほどそのプライドのせいで早死にすることになる。人形のくせにガタガタ抜かしやがって。どいつからだ、ガキか女かデクノボーか、それとも三匹まとめて片付けてほしいか。そうだ16号、あんたの力が見てみたいし、やってみてよ。断る。俺の相手は孫悟空のみだ。つまんないわね。じゃあいいわ、私がやる。大丈夫ですか、ベジータさん。チッ、もう来やがったか、鬱陶しい奴らだ。これからベジータは18号と戦うんだ。邪魔はさせんぞ。なんだと。とはいえ、見てるだけってのもつまらないか。仕方ない、お前たちの相手は俺がしてやろう。ってわけだからさ、こっちは1対1で思い切りやろうよ。ふん。言っておくが、俺は女だからといって手加減はせんぞ。といっても人造人間、女じゃないか。今のは全然本気の一撃じゃなかったね。当たり前だ。ビッグバンアターッ。はっ、ビッ
ックバン、アタック、ビッグバン、アタック。驚いたよ、ここまでやるとはね。孫悟空って男はもっと強いわけ？俺の方が上だ。なんだ、大したことないんだね。どっちもスタミナが切れてきたみたいだね。そろそろ終わりにしてあげるよ。ビッグバン、ビッグバン、キラ、ビッグバン、アタック。思っても見なかったよ。あんたがここまで戦えるなんてさ。頭に来るぜ、ケロッとしてやがる。でももう限界みたいだね。そろそろ終わらせようかな。心配するな、ドイツもまだ生きている。早くセンズってやつを食わせてやるんだな。さて行くとしようか。ねえ、あいつらに孫悟空の居場所を聞かなくていいのか？心配ない、自分たちでじっくり探すところが面白いんじゃないか。ふーん、あんたってガキっぽいよ、17号。そうか？別にどうでもいいけど、後で町に寄ってよ。さっきので汚れちまったから、新しい服が欲しいんだよ。ま、いいだろう。ま、待って！待ってくれ！なんだ、何か用か？お前たちの目的は一体何なんだ？とりあえずは孫悟空を倒すことだ。なぜだ？なぜ悟空を狙う？こいつはただのゲームなんだ。孫悟空はこの世で一番強いんだろ？人間では。そんなことはやめてくれ！って言っても無駄か。無駄だ。俺たちは孫悟空を殺すために作られた。だそうだ。そんなことより、早く倒れている連中に先祖を食わせてやった方がいいぞ。死んでしまう。じゃあね、バイ。みんなを助けなきゃ。センズのことを知っていて見逃したとは、俺たちなぞ殺すまでもないということか。よせ、おもんじゃない、放っておくんだ。やつはスーパーサイヤ人になり、絶対の自信とプライドを取り戻した。それがあそこまでやられてはショックが大きいだろう。
フリーザさえやっつけたこのトランクスですら手も足も出せなかった。はっきり言うぞ、孫がいくら強いと言っても絶対に勝てっこない。とにかくお前たちはまず孫悟空の家に行って、やつをどこか別の場所に移すんだ。あれこれ考えるのはどちらにせよ孫悟空の病気が治ってからだ。そうだな。でピッコロはどうするつもりなんだ。さあな。どうしたんだピッコロのやつ。あっちの方角は、そうか、やっぱりあいつ最後のとっておきの手段を使うつもりなんだ。なんだその最後の手段というのは。あっちの方角に何があるかわかるか。あっち、さあな、思い当たらんが何があるというんだ。神様ん家だ。神様の、どういうことだ。俺はナメック星で最長老さんに聞かされたんだ。神様とピッコロは二人にさえ別れなければサイヤ人にだって負けはしないって。つまりピッコロは神様と元通り一人にナメック星人の戦士に戻りに行ったんだと思う。では神様はいなくなってドラゴンボールもなくなってしまうんじゃないのか。ああ、だけどピッコロか神様が殺されてしまえばどっちにしてもなくなっちまうんだ。それだけあいつが追い詰められるほどとんでもない敵だって感じたんだろう。いえ、ベジータさんはどうするつもりなんでしょうか。もう隠す必要なんかないぜ。お前がブルマさんの抱いてた赤ん坊の成長した姿だってのはもうみんな分かってんだ。知らないのは父親のベジータだけさ。え、そうでしたか。すいません。別に謝ることないだろう。俺は一旦チャオズのところへ戻る。再び雲行きが怪しくなったら駆けつける。わかった。俺たちは悟空を連れて無天老師様のところへ行くよ。孫に伝えておいてくれ、無理するなと。ああ。無理するなか。本当だよな。今度ばっかりは。人造人間はあそこまで桁違いのパワーじゃなかった。やっぱり時代そのものが変わっているのか。よっ、なっ。よかったら未来のことを聞かせてくれよ。あまり話したくないなら別にいいけど。そうですね、あまり楽しい話ではありませんからやめておいた方がいいと思います。なあちょっと聞くわ。あの人造人間たち本当にむちゃくちゃ悪い奴らなんだよな。とんでもなく冷酷な奴らです。少なくとも俺たちの時代では。どうしてですか。いや、もしそうじゃなかったら助かるなと思ってさ。奴らにそういう甘い希望は持たない方がいいと思いますが。そうだよな、分かってる。ちょっとそう思っただけじゃないか。
よかった。弱そうな敵だ。